そして1番にセンター岡林、2番がサードカリステ、3番ライトに細川、4番ファースト中田翔が今日は元気にゲームにね初戦から出ると、はい、で5番新外国人選手のディカーソン、6番セカンド福永、7番レフトの鵜飼、8番センター、8番キャッチャーの木下、ラストバッターショートのこちらもちょっと注目したいロドリゲスがスタメンに入ってきました。先発高橋宏斗です。それの影響もあってあの高橋宏斗は打球上がります、下がりだ、向こう向いていますが行くだ、フェンスダイレクト二塁まで行きました。もう少しでホームランでした。しっかりと捉えていった打球はライトフェンス直撃でした。ライトです、右中間、これは破っていきました。セカンドランナーはゆっくりと帰ってきます。バッターランナーは三塁に向かっています。ボールが、これソーテル番にバックアップ、タイムリースリーベースになりました。先制点は1回の表カープです。1番2番で取りました。長打2本です。セカンドゴロです。三塁ランナーは帰ってきます。これで2点目が入りました。ただアウトカウントはこれで1つ取りました。ファーストゴロです。ここは中田翔がさばいてスリーアウト。今日先発の高橋宏斗は1番2番に長打を打たれましたが、その後2失点。まずはカープが2点です。まあね、スパイスが入ったことによってやっぱりチームが、そういう争いをした時にいい力になる、いい声かけが周りにできたとしますね、はい、ドラゴンズにとってもこれがオープン戦の初戦になります。昨シーズンの成績143試合163安打。初球ストライクですけど、長打を打てる選手が整ってどれだけ出塁できるかっていうのがこの 1,2,3 番必要になってますよね。ここは背玉的な部分ですね。センターです。これでツーアウトになります。今度細川は今カリステに投げた1球目とか見てますから、ちょっとこう内角もあるんだなという中で今打席入ってきますよね、3番の細川、4番に中田翔という並びになっています。今度は一転してマスターについて8試合の昨シーズンです。ストレートのフォアボールです。ツーアウトを取った後にフォアボールです。引きずる、1球目になると思うんですよ、ね、取りに行きたい。そうするとこのベテランの中田翔がそのボールをどうするかってね、さあ移籍をしてからこれがチーム変わって最初のオープン戦の打席です。初球見ます、感もあります。内側のボール打ち上げています。キャッチャーの坂倉が掴んでこれで3アウトになりました。ランナーは1塁残塁です。中田翔の第1打席はキャッチャーへのフライでした。アウトコース外れました。ここはディカーソンが見ました。それやめてって感じしないわけですから、どういうことをしなきゃいけないのかっていう中での打席ですから。サード正面です。まずはセカンドに送って一塁どうだ、間に合ったか、ダブルプレーです。まあ、何をしなければいけないのかっていう話をしたわけなんですが、ちょうどサードの正面にツーベースあり、はい、目立ってました、ね、はい、まあ、そろそろまあね、これベンチの首脳陣もこの鵜飼の海岸本領発揮っていうのを見たいシーズンじゃないですかね。これツーアウトランナーなしでよし一発って思ったらダメなんですよ、はい、する変化球にどう対処するかですよね、最後は変化がありました。空振りの三振、粘ったんですが結果三振に終わりました。結局マスターは3人でこの回は結果的に抑えています。そしてピッチャーはハブに変わりました。やはり高橋宏斗予定通りのイニングということになりましたね。そして、まあ、今シーズンね、このキャンプ読谷からスタートしてこの茶壇の方に呼ばれて、こうやってねパフォーマンスを続けてますけども、はい、
投げ込んでくるっていうイメージもね、はい、ますハブ救いました。ライトの正面でスライダー、今後のためにという部分では面白い人選です、はい、おー2打数2安打です。ここ2試合、まあ、対外試合ヒットがなくて、まあね、今日のオープン戦に向けてまた これはセカンドの上、センターの前、ワンバウンド、ランナーは三塁ストップです。外国人選手シャイナー、そしてディカーソンです。仕上げました。キャッチャーか木下、オーライです。これは1球で打ち取りました。バッテリー助かりました。2塁3塁です。センターです。セカンドランナーどうする、回ってくる、ボールが返ってきました。ホームインです。結果2塁3塁になった後は坂倉タイムリーヒット、センターです。ハブが2点を失いました。サードゴロです。カリステ、これで3アウトになりました。この回3回坂倉のタイムリーが出ました。4対0カープリードを広げています。外れましたか。フォアボールです。これで三振を取った後はデッドボール、ヒット、フォアボール、満塁です。木下がマウンドに向かいます。スイングだけありますけども、オープン戦に入ってがこれが最初の球を打ち上げています。セカンドの後ろ、ライトの前、ライトの細川、三塁ランナーは浅めのフライですがストップです。ああデッドボールでした。この回2つ目デッドボール、合計この回だけで3つの四死球です。して自分も 3-2 にしたくないんで自分のボールを投げ込むというだけですけど、ん、打球上がりました。ライト下がっていきます。下がっていって、下がっていって、おお細川取りました。最後はジャンプ軽く1番でしたが、このピンチは今のプレーで救いました。しかし押し出しのデッドボールがありました。1点を追加しています。この回からマウンド上は黒原拓実です。仕上げています。最後流されてライトフライ、まあ、4番はね、1番と4番っていうのは早く決めたいっていうのはあるんですよ、はい、うん、そこっていうのはね、まあ、まあ、4番っていうのはもう誰もが分かるところなんですけど、1番は1番も含めての打順決めることによって打線って見えてくるので、うん、ここはサードへのファールフライです。頑張った。作り方をちょっと、ね、熟知してますんで、はい、何スイング中何本ホームランとかいう数、ね、レベルが ね、やっぱりいかに相手がいろんなボールを投げてくる中でのね、バッティングですからね。ああうまく抜いてきました。大原最後はチェンジアップです ね、いい抜け具合に見えましたが三振です、変わったから1イニングしっかりと3人で抑えています。チェンジアップをね、はい、まあ、織り交ぜて投げてましたけど、はい、やっぱりこうまとまりあるなと、さすがドラフト1位という、ですね、投球ですけど、いいアピールになりましたが、で一方のドラゴンズはこの回からピッチャーが橋本に変わりました。さっきあの砂田が1イニング行って、まあ、フォアボールデッドボールというシーンがあったんで、ここは橋本としてもより自分のピッチングに注視したいなと思いますね、はい、同じ試合に投げるときにしていかないと。そうですね、中田翔に代わって宇佐美がファーストですね、はい、そうですか、まあ、村松が福永に代わってセカンドです。
どんどんオープン戦ですからベンチメンバーが出てきます。あ、クラがスポードに回りましたね。ショートの右を収めています。一塁へロドリゲス、宇佐美のスクープ。これはショートファーストいいプレー見せました。まずはロドリゲス、こういうプレーをもう立浪監督は本当にいいもの持ってんだという話をしています。見せましたね、こういうプレーは、ね、得意ですよ。はい、得意ですね。取って投げるやっぱりこう例えば一塁三塁とか、そういう時に取ってどこに投げたらいいんだろうとか、そういう一軍で活躍させてあげようという、ライナーでいって、ああ、さばいた、さばきました、中村健人、橋本からのホームランでした、打った後、バランス崩してましたけどね、ちょっとね、ポイント詰まってるんですけど、いや、うまく、ミスと柔らかく使いましたよね。ね、リニオってね、あの足のリガースつけてなかったんです。大体ですね。ああ、これセンターはスクバクをこれ持っていきました。タイミングは外された感じあったんですが、はい、まあ、これ2ストライク後、ね、こういうバッティングっていうのはまあいい。ツーアウトからの出塁、変わった黒原からは初めてランナーを出したカープです。初ヒットが出ました。出ましたね、はい、チームのこの試合初ヒット、ライナー中村健太がいい1本目を出しました。ランナーは一塁残塁に終わっています。5回の裏0点に終わっています。おそらくここからは1イニング1人というピッチャーがどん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 来ると思います。先発がずっと投げててですね、タイミングって嫌なんですよ。給水とか利用してる間に、なんかこう、バテたかなって感じだったんですけど、おー、センターの前、センターの前に落としてきました。ライバッティング、左中間でした、破っていく。ランナーホームイン、バッターランナーどうする、二塁を回ってきました。小園三塁に向かって左中間を破りました。長打も出ています。カープ引っ張りました、ツーレス。三塁ランナーの小園がゆっくりと帰ってきます。林のタイムリーであります。さらにもう1点です。枠争いっていうのもありますからね。これも1、2塁間です。1塁ランナー林は三塁に向かいます。坂倉も引っ張っての1塁三塁です。理想的な形にしてきましたカープ。最後同じようなボールで来ましたね。全部スライダーですね。三振でしたが、この回はヒット4本打たれました。フェリス、追加点はカープです。引っ張ってフェアになりました。これも長打、三塁ランナー帰ってきます。たまたま一昨日に続いてこれヒットが出ればツーベース、長打長打長打です。勝手に好きで今日も、今日もタイムリーです。バッターは田村、これも強い打球は1、2塁間、セカンドランナー二股は勝負だ。ボールはライトから帰ってくるがホームイン。田村は今日3本目のヒット、タイムリー2本です。追加点を取りました。カープ10対0としています。ではキャッチャーへのフライとチェンジアップでの三振、2打席で交代になりました。お、ノイトです。ノイトの前ロンボンとしました。ヒットです。うまくバットを出してきました。あるのかなっていうね、まあ、柳から打ったあのホームランはカーブでしたけども、相手が投げてくる強いボールに対してはそれ以上破壊力を持っているからね。まだちょっとこううまくコンタクトしてるっていう感じの3-1です。
内側に外れてフォアボールです。さっきは修正がかかったんですが、今は内側に抜けました、うん、どういうバッティングできるでしょうかね、選手の特性を見たら、ああ打ち上げましたか、うん、あの売りとしてはやっぱ転がして間抜いてっていうねイメージですね、持ち味はね、はい、まあ、三塁手の守備位置なんかこうチラ見しながらいるっていうのは強みですけどね。そうですね、スイングは取りましたが、バット回っていました石井橋、三振でこの回3アウト、ゲーム7回まで来ています。さて8回に入ります。勝野が出てきましたね。センターになります。あっという間に3人で打ち取るピッチング、この試合初めての三者凡退のイニングを作りました。この回からマウンドに上がった勝野です。最後は外に外れましたがフォアボールです。ツーアウトからランナー1塁。そして板山です。タイガースからドラゴンズ、出したくない、当てるだけになりました。キャッチャーかサードか、田畑が出てきました。これで3アウトになりました。フォアボールは出しましたが0点に抑えた堀江のピッチングです。松山のピッチングも今日は期待です。昨年の36試合これで17 1.27 でシーズンを終えましたが、もう本当にあの昨年の、ね、試合下になってからこのパフォーマンスでしたから、真上から投げてくるんで、ですね、これでバットの先センターへのフライ一つ、こう縦の変化、筋力のない人がこの投げ方はできないですよね、うん、ストライク、スプリットマンですね。そうです、はい、あー、離せました。キャッチャーから一塁はどうだ、間に合うか、おー、サミー、ルサミよく取りました。三振でした。松山3人で抑えるピッチングです。アノさん取りました、はい、ね、今日はね、あの落ち幅もちょっと違うボール投げてたんで、はい、39回ですけど、明日明後日でね、おー、ルサミはこれチルクリアだったんですね。ちょっと詰まって、ここは面白い位置ですが抑えました。よく取りましたね、今レフトちゃんとできるんだなという、相手チームへのこうデータというのが残ると思います。まあ、タイヤらしいところですが抑え、おおおお、取ってます。ここです。最後グラブ一瞬こぼれます。ここ9位に負けてるのか、うん、それともあまりそういう指示のないままこういう結果になってるのか、ということで3アウトになりました。確かに今6回の打席、まあ、6回のアウトだけですかね、ゴロになったっていうかね、あとはまあ上げた3イニング制まとめましたんで、まあ、そこでゲームを作っていった感じ、さらにはやっぱり経験値を持っているこの小園あたりがね、やっぱり要所で活躍をすると、